書店
西教寺寺崎羊様より奉楽を賜りました。寺崎様、誠にありがとうございました。皆様、お待たせいたしました。ただいまより第6回 4.3 大使日本の誇り和の精神を世界へ奉納祭事を開始いたします。私は司会進行役の東直と申します。どうぞよろしくお願いいたします。そしてこの度の主催は和プロジェクト大使でございます。和プロジェクト大使の和は平和の和、大使は聖徳太子の大使です。本プロジェクトは日本の平和思想、和の精神を国内外で発信する平和活動を行っている任意団体です。平和活動の一環として17条憲法が制定されたとされる4月3日にちなみ、宗派を超えて全国の寺院で平和祈号を同日開催する運びとなりました。まずはじめに本プロジェクト代表宮本達彦よりご挨拶をさせていただきます。和プロジェクト大使の宮本と申します。今日はご参集いただき誠にありがとうございます。先ほど司会からもございました通り第6回、おかげさまで第6回の今年は全国42の会場で世界の平和を願って初夏が揮ごういたします。第1回目の時には17都県18回でございました。4月3日、まあこちらは4月の2日に開催するんですけれども、4月3日というのが17条憲法が制定された日と言われているんですね。17条憲法といえばその第1条が和をもってたっとしとなす、つまり私たち日本人のアイデンティティが示されたその17条憲法、それが制定された日と言われる4月3日にこのような催しを行っております。ですから第1回目は17条憲法にちなみ17のお寺で開催したいと、そう思って、あちらこちらのお寺に、ご挨拶してどうかこちらでさせていただけませんか。こちらの西教寺はその第1回目からご協力いただいているところなんですね。
ですから私にとってはとてもとても大切なお寺さんでございます。ただ年々開催される会場が増えまして、先ほど申し上げましたように今年は42会場、東京浅草浅草寺では9カ国の各国大使の方々がお見えになって平和のメッセージを寄せ書きいたします。そのようにして年々開催の会場が増えるものですから、第1回目からご協力いただいているにもかかわらず6回目にしてやっとこちらに立ち会わせていただくことになりました。本当に ありがたく、申し訳ないと思っているところなんですけれども、それを前置きといたしまして、今から全国で読み上げられます代表挨拶を、本人から読み上げさせていただきますので少しお付き合いください。国際社会が2030年までに達成すべきものとして国連は17の項目を定めました。近年よく聞かれる SDGs のことですが、これを達成しなければ人類に未来はないというとても深刻な達成目標です。ところが世界が一致団結してこの問題に取り組まなければならないのに、パンデミックやウクライナの問題によってその足並みは乱れています。 SDGs の概念を探ってみますと、その根底にあるのは循環と調和と寛容の精神を一言で言い表す日本の和の精神に他なりません。まさに1400年前に聖徳太子が表した17条憲法第1条の言葉です。しかしこの精神は日本発祥というよりも自然の摂理から導き出された東洋思想を一言でまとめたものとも言えましょう。自然界に調和が保たれているのは全てが循環しているからです。水の循環しかり、食物連鎖の循環しかり、そこに例外はなく私たちの思いさえも循環していると言います。それを言い当てた先人の教訓に、人を呪わば穴二つということわざがあります。相手を憎み負の思いを抱き、そのような行いをすれば自然界の循環の法則に従って必ずそれは本人に返ってくるというものです。所詮私たち人間も地球すなわち自然界の一部でしかありません。ですからこの自然界の法則に逆らって我欲を押し通そうとすれば必ず破綻します。今世界を巻き込むウクライナ問題によって国際社会は負の連鎖という悪循環に陥っています。この悪循環を断ち切り好循環に正すことができるのは和の精神の3番目にあたる寛容、すなわち許しの心です。許しとは何も裁かず罰も与えないという意味ではありません。全てを客観視してどちらにも偏らず中庸の立場から原因を探った上で慈悲の心を持って物事を調整するということです。裁いたり罰を与えたりするだけではまた新たな負の連鎖を生み出しかねません。なぜなら我欲の元になっているものも何かしらの負の連鎖から生み出されたものだからです。以上のことを踏まえて本日世界の平和と人々の安寧を皆様と共にお祈りいただけますこと心より感謝申し上げます。令和5年4月2日和プロジェクト大使代表宮本達彦、ありがとうございます。宮本代表ありがとうございました。続きまして京都市長門川大作様よりメッセージをいただいておりますので代読させていただきます。第6回 4.3 大使日本の誇り和の精神を世界へのご開催を心からお喜び申し上げます。この度揮毫される竹本大樹様をはじめ世界平和や和の精神を国内外に発信されている和プロジェクト大使の関係者の皆様に
改めて深く敬意を表します。本誌では全世界の人々が人種、宗教、社会体制などあらゆる違いを超えて平和の尊さを伝え、自由な文化交流を行うことを謳う世界文化自由都市宣言をまちづくりの最高理念としており、今後とも市民の皆様と共に世界恒久平和の実現に向けて不断の努力を続けてまいります。結びに、この度の催しが平和への思いを一層深める契機となりますこと、並びにワプロジェクト大使のますますのご発展をお祈りいたしております。京都市長門川大作、ありがとうございました。それでは本日奉納揮毫をいたします竹本大樹様をご紹介いたします。竹本大樹、古代象形絵文字作家、1952年生まれ。漢字のルーツが絵文字であることに注目。現代の文字は絵文字が記号化、符号化、いわば文字化したもの、また絵が抽象化したものとも言えます。現代の文字を具象化することで得られる文字の成り立ちの魅力を表現し、絵文字ならではの表情や生命感を再現し、書道界に新境地を開き、独自の世界を展開しています。また古代中国、神への吉祥の問いかけに用いられた甲骨文字、その後の青銅器文字を用い、神社、寺院においてこれら神の理解が得られる神聖文字にて世界平和、人類の幸福を祈願し、揮毫活動を行っておられます。それではただいまより竹本大樹様の奉納揮毫を開始いたします。この度の開催趣旨であります世界の平和と人々の安寧を共にお祈りください。竹本様、よろしくお願いいたします。
池本大樹様、お心を込めてのご希望ありがとうございました。それでは池本様より、ただいま書き上げられました書についてお話しいただきたいと思います。よろしくお願いいたします。本日はどうもありがとうございます。古代象形文字作家の竹本大樹でございます。今ちょっとこれご覧いただいてお分かりなんですが、弾いてしまいました。墨が溜まってちょっと字がはっきり読むことができないんですが、午前中は延暦寺様の方で古代文字を使っての和をもって尊しとなすという四字を書かせていただいたんですが、今回はちょっと平和の和を一字草書で書かせていただきました。まあ、ちょっと弾いたのはちょっと予想外だったんですけれど、弾け方がきつくてちょっと読みづらいなんですけど、どうぞご容赦いただきたいと思います。まあ、今も皆さん方ご存知のようにウクライナではまだ戦争が1年以上にわたって続いておりますし、まあ、世界の平和ということを祈願するというのは我々人類にとって、まあ、私たちにとって一番大事なことではないかなと思っております。それがワープロジェクト大使の主催で、その所属作家の竹本大樹がこういうふうに書かせていただくというのは非常に幸せなことであり、まあ、書家にとっては非常に大事な営みといいますか活動だと思っております。まあ、私生まれましたのがこの近く、滋賀県大津市の JR 大津駅のすぐ近くなんですが、そこで今から70年前に生まれました。この場所が今まで記号していた中で最も生まれた場所に近い、寺院になります。まあ、そういう面におきましても非常に光栄だと思っているんですけれども、まあ、本日はどうも遠くからお越しいただきまして皆様方にはありがたいと思っております。まあ、今後の我々の活動も見ていただきまして、ご支援いただけたらありがたいと思っております。本日はどうもありがとうございました。竹本様ありがとうございました。それでは最後に西教寺寺崎執事様よりお言葉を賜りたいと存じます。どうぞよろしくお願いいたします。本日は、ワープロジェクト大使、本能寺さんしまして、宮本様はじめ、関係皆様、多数、今日の企画を計画いただきまして、無事執行いたしていただきまして、また皆様方にも、それぞれ、この日にですね、ご参列いただきまして ありがとうございます。今日は桜日和というんですか、非常に、西教寺にとりましても、桜がですね満開でですね、皆様お待ち受けするのにちょうどいい日だなとですね、思っておったわけでございます。これでですね、まあ、毎年西教寺でですね、こうしたイベントをですね、していただきまして6回目ということで、今も代表の方からですねお話ございましたように、西教寺は聖徳太子様をですね、ご安置させて全部ですねお写ししまっとるんですけど、一番左の端にですね、ご安置させて、皆様と同じぐらいの等身大のですね、御木像がですね、ご安置されてございます。こちらはです、ね
ですね、正面本尊さんには天皇陛下放送万歳と掲げられ、もともと聖徳太子様によりますですね、大軍からの HSO という構想を招き入れるためにこのお堂が建てられたと言われてございます。今もですね、書家の先生から大津ということでですね、大津の都を作られた、そうしたですね、天智天皇によりまして最強寺というお名前、寺号を頂戴した、ご縁があるわけでございます。比叡山もですね、平安時代ですね、仏教の御座ということでございますが、それよりも早くですね、やはり仏教の教えをですね、日本に広めた、その教えのもとになっているのが和をもって尊しとなる和の精神であるわけでございます。その教えが、千数百年続いてもやはり未だかつてですね、ずっとですね、その教えがですね、いつまでもですね、語り継がれておるのはやはり人間にあるですね、そういう欲があって、それを抑えるためにですね、次回の心を持ってですね、仏教の精神を広めるというですね、根本精神があるわけでございます。和というものもですね、一概に一字でですね、あって簡単なようでございますが、その精神はやはり深い。今書いていただいた一字にですね、その思いを、全てのですね、仏教なり宗教は、簡単なことからですね、その思いをですね、込めると、よく伝えられます。正面のろうそくや光やですね、また、線香お香の香りと、全てがですね、一様に、そうした、一つの輪になってですね、融合され、我々がですね、ここに生かされておるとですね、よく伝えられたりお話聞いていただくこともあるかもしれないわけでございます。そうしたご縁をですね、今日たまたまお参りでですね、聞いていただいた方もおいでかもしれませんが、またですね、特別にお越しいただいたかもしれない、しかしそうしたご縁の一つ一つはですね、そうした因縁で結びつかれておるわけでございます。今日の良き日もですね、また起点といたしまして、起源といたしまして、さらにですね、皆様方におかれましても、その精神をですね、尊んでいただきまして、今も申しました国際的の戦争やいろんな意味ですね、現在でも問題になっております。最強寺ということで、大津はですね、昔は戦国武将のですね、ここは戦いの場でありました。織田信長公の焼き討ち、またこの建物も徳川家によって建てられてですね、お隣のキャプテンは豊臣秀吉公、それぞれ関連しております。全て戦とか、一番、最強寺の名前でですね、出てくるのが明智光秀公ということで、すぐ目の前にお墓がございまして、そうした全ての方々はですね、何を一番尊んだか、この和の精神であります。和のためにですね、戦をしなければならないということで、人を撃ったり、殺めたりしたわけでございます。この一字でですね、全ての現代にも通ずるですね、精神が生かされていますし、今後ともですね、それをですね、大切に守っていかなければならないかなと。当初1回目からですね、宮本さんがお越しであった時に、賛同させていただいて、この場をですね、人も使っていただきたいということでですね、協力させていただいた。また今後ともですね、そうしたお寺様によりますですね、いろんなイベント等ですね、さらにですね、交流いたしまして、ますますこのご縁でですね、皆様、ですね、皆様お参りいただいた方、こちらにご健勝ご多幸であられますことをですね、お祈りいたしまして、簡単ではございますが、寺崎様、誠にありがとうございました。以上をもちまして、第6回 4.3 大使日本の誇り和の精神を世界へ奉納祭事を終了いたします。本日は西教寺の皆様、お手伝いいただきました皆様には心より感謝申し上げます。